チボックスの72分の1スケール、バッファロー、マーク1の仮組みを行います。バッファロー、アメリカ製の艦上戦闘機ね。そうそう、安く手に入ったので取り上げてみるのだ。またマッチボックスなわけね。マッチボックスはイギリスのレズニー社が展開していたブランド。そうでしたね。1970年代から80年代にかけてプラモデルを多数リリースしてたのだ。その頃に販売されたキットってわけね。シンプルなパーツ構成で初心者や若年層を想定した設計だった。現代の基準だとディテールはやや大味だけどね。ランナーが異なる色で成形されており、塗装しなくてもそれなりに見栄えがするように工夫されていたのも特徴かな。子供向けに配慮したってことかしら。今回のバッファローがマッチボックスから販売されたのは1974年。今回のキットは1991年に販売されたパッケージかしらね。イエローサブマリンで初めて見かけたブランド、1995年ぐらいだったと思う。その頃までは販売されていたわけね。そうなのだ。ところでバッファローマーク1ってどんな戦闘機なの？バッファローはアメリカのブルースター社によって開発された艦上戦闘機なのだ。アメリカ海軍では F2A として採用された。可愛らしいデザインね。卵飛行機かと思ったわ。対戦した日本のパイロットからは空飛ぶビアダルと言われたとか。ふむふむ。イギリスのパイロットからの評価も悪かった。散々な言われようね。ただフィンランド空軍では大活躍。冬戦争などで空の真珠と言われたとか。運用地域、対戦相手によって評価が変わったのかしらね。それで開発の経緯なんだけど、そうでした。アメリカ海軍が要求した艦上戦闘機の使用に応じてグラマン社の F4F と競合する形で開発されたみたい。ワイルドキャットと競合してたのね。全金属製単葉戦闘機であり、密閉式キャノピー、引き込み足など先進的な設計であったとか。服用戦闘機からの脱却を図った革新的な機体だったわけね。1939年にアメリカ海軍に採用され機体を集めたが実戦投入が進むと様々な問題が露呈したみたい。なんででしょうか？初期型は軽快で良好な機動性だったみたいだけど、燃料が増加した後期型は機動性が著しく低下したとか。耐久性や整備性にも難があったみたいね。結果的に F4F に置き換えられていった。フィンランドでは活躍したみたいだけど、他の運用国はあるの？イギリス空軍では F2A 後期型相当の B339 を採用。バッファローマーク1として使用された。冷戦やハヤブサにはかなわなかったわけね。同じくオランダ空軍でも運用されたが、こちらも日本軍機にかなわなかったみたい。ところで他のメーカーからも販売されているの？最初はレベルからで1964年に発売された。フィリックス・ザ・キャットが描かれてますね。同じ年に青島からも出ている。モーターでプロペラを動かせたみたいね。青島のキットは UPC に OEM されている。ふむふむ。1972年にはエアフィックスからも発売される。こちらは MPC に OEM されているみたいね。そして1974年に今回紹介するマッチボックスから発売された。ここで出てくるわけね。1996年には飛行機の長谷川からも登場する。AP 隊のラインナップとしてね。2006年にはスペシャルホビーからも登場。2013年にはホビーボスからも発売されてますね。最後はホビー2000からも発売されているのだ。こちらは長谷川の OEM のようですね。まずはパッケージ内容を確認するのだ。お願いします。パッケージイラストは飛行中のバッファローマーク1なのだ。王立ニュージーランド空軍でしょうかね。シンガポールの防空をしていた頃かな。実際にはイギリス連邦空軍の一部として活動してたわけね。では中身を開けていくのだ。グリーンのランナーが1枚、ブラウンのランナーが1枚、透明パーツが1枚、デカール、組み立て説明書なのだ。塗装図、マーキングは2種類。王立ニュージーランド空軍所属機、王立オランダ領東インド陸軍航空隊所属機となる。なるほど。部品点数は31点。部品点数は少なめね。ではマッチボックス72分の1スケール、バッファローマーク1の仮組みを始めるのだ。最初に操縦席なのだ。ふむふむ。操縦席は1パーツのみというか座席のみとなるのだ。シンプルな構成ですね。ケーキパネルもないわけね。そうなのだ。パイロットはついていますね。操縦席も簡素なので乗っていただいた方がいいかな。次はエンジンですね。エンジンは1パーツのみ。エンジン部分は見える範囲で再現されている。次はカウリングね。カウリングが3パーツ構成。
左右貼り合わせたらカウリング全部を接着。次はプロペラですかね。プロペラは3パーツ構成となる。プロペラは一体成形。スピナーを前からかぶせる構造。次は主翼、水平尾翼、胴体なのだ。いわゆるしの字ですね。最初に胴体の組み立てとなる。ふむふむ。胴体は左右分割で2パーツ構成。操縦席と試脚庫を挟み込んで接着。貼り合わせたら操縦席後方に酸素ボンベをつけるのね。そうなのだ。ここでエンジン部分も取り付ける。胴体のモールドはどうでしょうか。凸モールドになります。一部分大モールドとなります。マッチボックスだと太めの大モールドのみと思いましたが、結構な部分が凸でしたね。主翼はどうでしょうか。主翼は左右それぞれ2パーツ構成。主翼下パーツに主翼上パーツを貼り合わせる。貼り合わせたら胴体に差し込むのね。そうです。主翼のモールドはどうでしょうか。こちらは大モールドとなる。マッチボックスっぽいモールドです。次は水平尾翼ですね。水平尾翼は左右それぞれ1パーツずつ胴体に差し込む構造。ここはいつもと一緒ですね。次はクリアパーツや足回りなのだ。ふむふむ。キャノピーはワンピースとなるので操縦席の開閉選択ができない。透明度は問題なさそうね。問題なしです。次は足回りですね。まずは試脚。試脚は左右それぞれ3パーツ構成。試脚とタイヤ、カバーの構成ね。そうなのだ。次は尾輪ね。尾輪は1パーツ構成となる。お好きなタイミングで取り付けられるわね。次は細かい部分の取り付けなのだ。ふむふむ。胴体上に照準器とアンテナを取り付ける。なるほどね。では終わりに総評なのだ。今回はマッチボックスの72分の1スケールバッファローマーク1の仮組みレビューしたのだ。仮組み後の感想はどうでしょうか。部品点数も少なく初心者向けという印象。ふむふむ。子供でもストレスなく組めるけど簡素な設計でディテールは甘い。ミニカーのメーカーですからね。子供でも作れるのがコンセプトなのかもね。多色成形を採用しているのもそれなりに見栄えを考えてのことらしいのでね。日本だと長谷川からも出てますね。出てはいるけども QAP 体ということで定番買いとなっている。中古で手に入れるしかなさそうね。ホビーに専に OEM されているのでそちらを選ぶのもありなのだ。マッチボックスだとレベルから出てるんでしょうか。どうやらバッファローは出ていないようですね。となると長谷川の AP 体を選ぶのが早そうね。ヤフオクなどでね。ではでは動画を最後までご視聴していただきありがとうございますなのだ。チャンネル登録と高評価をお願いしますなのだ。次回以降も飛行機プラモデルのレビューを続けていくのだ。ではバイバイ。